ンダカーズ野崎店長松本です。今回はですね、エンジンブローについて解析を行いたいと思います。もともとですね、私無限ホンダ F1 エンジンを設計していました。で、担当がピストン、コンロッド、クランク、これが一番壊れやすい部品なんで、これが壊れるとベンチとかに呼び出されるわけですよね。で、分解しながら解析を行うっていうのを仕事にしてました。今回はですね、FD2 のエンジンブローです。おそらくですね、ウォーターハンマーによるエンジンブローということで解析依頼がお客様から来ました。じゃあ順を追って解析したいと思います。早速ですね、エンジンの画像をもとに解析したいと思います。こちらがですね、ブローしたヘッドですね。ヘッドはかなり綺麗ですよね。ウォーターポンプを外すとですね、何やら残骸らしきものが見えてきました。コンロッドの大胆部ですね、途中で折れてますね。あとピストンの残骸らしきものが見えてきます。こちらもそうですね。ウォーターハンマーの場合ですね、バルブが閉じてる時にピストンが上昇して、そこに非圧縮性流体である水が入ってるとそれ以上圧縮できないんで、そこで一気に何千回転かしてたのがバンと止まるんですね。すごい衝撃です。だけどヘッドはほとんど問題ありません。ヘッドを下ろしてみるとピストンが見えてきます。1番シリンダーのピストンにクラックが入ってますよね、こちらね。はい。で、他の気筒は大丈夫なんですね。一応全部見てみます。そう、1番気筒だけが壊れてると。こちらが1番シリンダーのヘッドです。ちょっとピストンとタッチしてるんでスキッシュエリアが光ってます。他の気筒は全部綺麗な状態ですよね、こちらで。ピストンはクラックが入ってます。で、オイルパンを開けるとですね、中からキリコがたくさん出てきます。はい、このような感じですね。で、ばらしていくとですね、ここにピストンピンクリップが見えますよね。はい、あとピストンの残骸です。ピストンが壊れるとこのように、粉々になっちゃいます。はい、こちらバッフルプレートですね。ピストンの残骸みたいなものが落ちてます。こんな状態ですね。で、バッフルプレートを突き破っているような状態です。で、バッフルプレートを外すとですね、コンロッドの残骸みたいなのが見えてきますね。はい、こちらコンロッドですね。で、ピストンピンが見えてます。コンロッドの大胆部のボルトに近いところですかね。こちらがですね、折れたコンロッドとピストン。特徴的なのがウォーターハンマーによるブローだとコンロッドがこのようにこの辺りからだいたい曲がっちゃいますね。で、おそらく圧縮圧力に耐えきれずピストンにクラックが入ったのが先と。で、クラックがどんどん進行していってピンボスに力がかかるので、ここからちょん切れたと。ピストンの羽面を見ると疲労破壊とかそういうの分かるんですけれども、だから圧縮圧力に耐えきれずピストンにクラックが入ったと。で、どんどんクラックが進行していってピンボスに力がかかれそこを切れたと。で、ブローした後にというかブローしたと同時かもしれないんですけど、見てたわけじゃないんでね、おそらくコンロッドも折れたのかなと思います。通常オーバーレブのエンジンブローだとコンロッド折れないですね。ピストンが粉々で、オーバーレブだとほぼ全気とピストンぶっ壊れちゃいます。そのぐらいのブローになっちゃうと思います。で、今回はヘッドを見て分かるようにどこのバルブも曲がってないと。だからウォーターハンマーだって私は確信しています。ウォーターハンマーの理由の一つにコンロッドがここで曲がっちゃうと。ピストンが上視点に行くとですね、燃料はガソリンと空気なんでそこは圧縮されますよね。約10倍に圧縮できるんですけれども、水は残念ながら圧縮できないんで非圧縮性流体って言いますのでガツンって止まっちゃうんですね。で、行き場を失ってここがもう折れちゃうと。通常のウォーターハンマーだとね。で、以前 WR のウォーターハンマーのエンジンも分解しました。写真は残ってますけれどもね、このように同じようなところが曲がっちゃうと。はい、なぜ今回ですね依頼が来たかっていうと、保険事故なんですね。3ヶ月ぐらい前にウォーターハンマーだってその間ずっと乗ってたと。
でいきなりエンジンブローしちゃったと。でロガーのデータがなんか多少過回転が残ってたんで、それが原因だということなんですけれども、過回転のオーバーレブだとヘッドのバルブが曲がっちゃうし、そういう痕跡も見られないと。だから今回はウォーターハンマーということで、最初の水没した時の後遺症というかね、それで、保険事故と認めてほしいっていうお客様の要望があったんで、冷静な判断をして、これはウォーターハンマーだと私は確信しております。なんで、最初は保険屋さんは、保険に出さないみたいな話でしたけれども、ちゃんと理論的に言って、これはウォーターハンマー以外ないということで了承してもらいました。その結果ですね、保険金が下りて、お客様は一切支払う必要がないということで、私自身も良かったと思っています。今回のようなブローはですね、皆さん慣れてないと思いますので、もし万が一こういう事件じゃないですね、こういう事案があったら相談させていただけたらなと思います。こちらですね、無限のエンジン WR が水没してウォーターハンマーで、エンジンが壊れた時のピストンとコンロットです。ほぼ同じですよね、これ壊れてるところね。はい、別のウォーターハンマーの部分ですね、もうスリーブが壊れちゃってると。はい、でもう一つウォーターハンマーだとですね、なぜか燃焼室がめちゃ綺麗、汚れ落ちちゃうんですね。すっごい圧力が多分かかると思うんですよ。何トン何十トンか分かんないけど、そうすると燃焼室がすごく綺麗になっちゃうと。これもですね、ウォーターハンマーの一つの現象の一つです。でこちらがですね、オーバーレブによる過回転によるエンジンブロー。前期とバルブが曲がったり、いきなりすごい回転でバーンってぶつかりますからね、ピストンとバルブが曲がっちゃう。それでブローに至るということなんで、ほぼオーバーレブだとこんな前期とブローになります。はい、今回はですね、このようにエンジンオーバーホールの解析をさせていただきました。ホンダカーズ野崎ではエンジンオーバーホール、特にタイプ R、S2000、こういったものをエンジンオーバーホールしてます。チューニングとは違いますね。はい、そういったのをやってますんで、またご相談させていただければと思います。よろしくお願いします。